森蘭丸の西郷。どうする家康に学ぶ日本史。本能寺の変の原因となったのか。森蘭丸は炎上する本能寺で織田信長に最後まで小姓として付き添って17歳という若い生涯を閉じた。森蘭丸の最後を詳しく見ていこう。武家社会では正室であれ側室であれ武将の身の回りの世話を女性がするという習慣はなかった。食事をはじめ身支度や外出のお供まで武将の一切の世話をするのが小姓と呼ばれる少年の役目であった。また戦場などでは武将の夜の相手までするのが小姓の役目であった。織田信長は好き嫌いが激しく美意識も高かったようで、森蘭丸など頭の回転が速く、しかも美しい少年を好んだようである。信長に重用され、後に100万石の大名となった前田利家も小姓の出身者である。蘭丸の父森吉成は最初は美濃の国の守護大名である時氏に仕えていた。ところが斎藤道山により時氏が滅ぼされたために1554年天文23年に尾張の国の織田信長に仕えた。吉成は土木建築技術にも優れた才能を発揮して信長に重用され、近江の宇佐山城、現在の大津市を与えられている。しかし1570年元亀元年9月、城にあった吉成は浅井朝倉連合軍との宇佐山城の戦いで討ち死にしている。吉成には六男三女がいたが、蘭丸は1565年に三男として生まれている。通称の蘭丸という名は実際には蘭丸と書き、正式な名前は成俊であった。蘭丸は13歳の頃に信長に仕え始め、容姿端麗で才覚に恵まれていたために、たちまち信長に重用されるようになった。なぜ蘭丸が信長に愛されたのかについては、数多くのエピソードが残されている。ある時、信長は蘭丸に部屋の障子を閉めてこいと命令した。しかし部屋の障子はすでに閉められていたため、蘭丸は一度障子を開けてパチンと閉め直した。信長が障子は開いていたかと尋ねると、蘭丸は次のように答えた。障子は閉まっておりましたが、多くの者が聞いておりますので、殿に恥をかかせぬために一度開けて閉めてまいりましたと蘭丸は澄ました顔で語ったという。またある時に信長は小姓たちに、この刀の絵柄の数を当てた者にこの名刀を与えようとクイズを出した。蘭丸だけがクイズに参加しないので、信長がなぜだと尋ねた。すると蘭丸は、殿が妙を足す時刀を預かり、その時に数えて知っておりますと答えた。信長は正直さに感心して蘭丸にその刀を与えたという。また明智光秀は近江の坂本城を居城としていたが、そこはもともと父吉成の所領であった。蘭丸は信長への忠誠心が強く、また人を見る目も優れていたため、光秀とは仲が悪く嫌っていた。ある時、信長は蘭丸に、その紙にお前が一番欲しいものを書け、わしも書いて当ててみようと言った。同時に見せ合うと、
信長も蘭丸も近江坂本と書いていたという。光秀が本能寺の変を起こした原因として坂本城などの所領を信長に没収され、中国攻めの秀吉の後詰めを言い渡されたからだとする説がある。光秀は本能寺の変の直前まで坂本に5万石、丹波に29万石の合計34万石の領地を有していた。光秀の最大動員兵力は2万人であった。しかも京都を取り囲む形で光秀は領地を有していたのである。もしも蘭丸が父親の丘陵を信長に望んだとすれば、森蘭丸が光秀謀反の原因になった可能性は十分にある。本能寺の変の当日、信長は兵士の時の声で目を覚ました。その時、信長に何事かと尋ねられた蘭丸は、明智がものと三重申し候と落ち着いて答えている。信長は是非に及ばずと短く返答した。信長を守るべき親衛隊の隊長が謀反を起こしたのだから、もはやどうしようもないと思ったのであろう。蘭丸は弟の力丸、坊丸と信長を守るために奮戦したが、最後は力尽きて17歳の若さで死去した。森家では六男の忠政のみがかろうじて生き延びたが、父親の義成を筆頭に一家6人の男子全員が信長のために討ち死にしている。家臣には冷たいイメージのある織田信長だが、一家の命運をすべて信長に託した森家のような一族もあったのである。